さあ、そういったところで今日も集まりやっていきましょうか。今さ、ポテチ姉貴っていうのがトレンド入りしてるんですけど、ツイッターに。あれ一体何なん？びっくりしたんだけど、あれ一体何なんだろう。さっきね、ツイッター見てたんですよ。そうするとね、なんかポテチを食べてる女の子なんかな、あれ。まあ、姉貴って言うほどの年齢じゃない気がするんだけど、なんかすごいシュールな画像がね、めちゃくちゃ貼られてて、ちょっとびっくりしましたね。はい、そんなところでね、今日も集まりやっていきたいわけなんですけど、さっきね、なんと任天堂公式チャンネルで、新しい CM がまたまた公開されました。で、その内容っていうのがね、集まれ動物森テレビ CM マイデザイン編っていうことで、どうやらね、マイデザインにフォーカスを当てた、そういった CM になってるみたいです。まあ、これを見て思ったのが、いや、任天堂さん頑張りすぎじゃないですかと。で、これを見て思ったのが、任天堂さん頑張りすぎじゃないかと。そう思いましたね。で、これでさ、何本目ぐらいなんだろう。多分さ、あつ森の CM だけで、10本。いや、もっとか。15本。いや、15本は言い過ぎか。多分ね、それぐらい出てますよね。はい、まあ、そういったところでね、早速、今から任天堂公式チャンネルに飛んで、集まれ動物森テレビ CM マイデザイン編を見ていきたいと思います。さあ、早速見ていきましょうか。さあ、任天堂スイッチと、お！始まりましたね。おー。なるほどね。猫ちゃんがこちら見てると。和むね。うわ、自然豊かだな。これ何？ジンペイ？ジンペイではないか。なるほどね。マイデザインで服を作った。まあそういった CM になりますね。で、今回の、3月18日にあったアップデートで、マイデザインの枠が拡張されましたよね。確か既存では50個しか枠がなかったんだけど、それがね、なんと倍の100個になったということで、今回ね、マイデザインにフォーカス当てて、まあ、CM を打ってきたっていうことでしょうか。いや、非常にね、個性的な CM だなと思いました。毎回ね、楽しみにしてるんですよ。あつ森の CM。クオリティが高いからな。そしてさ、これは一体何なんだろう。これ気になるよね。謎の生物。まあ、猫だとは思うんだけど、なんかすごい見た目やな。ただ、今回ですね、新しく CM が公開されたわけなんですが、特に気になる点はないかな。うん。今のところはね、新しい新要素とかも多分なさそうな感じがするわ。うん。まあ、敷いてあげるんであれば、ここの画面かな。この画面一体何？この画面めちゃくちゃ気になるんだけど。まあいいや。これ結構作るの大変そうだけどね。はい、そういったところでね、新しい CM のお話でした。皆さんいかがだったでしょうか。けどね、あつ森も CM すごいよね、数が。広告宣伝費めちゃくちゃかけてそう。具体的にどれぐらいの金額かけてるかわからないけどさ。あの30秒の映像だけでも相当お金かかりますよ。すごいな、あつ森。本気出しすぎでしょ。このゲーム発売してもう1年経ってるにもかかわらず、まだね、宣伝してくるっていう。果たしてこれから、いくつ CM が登場するんでしょうか。まあ、非常に楽しみなところなんですが。よう、元気そうだな、ナックル。世間話でも。そういや、家を出るときに火元は消したっけな。よ、危ねえな。めちゃくちゃ危ないじゃないか。火元は消したっけなって。いや、何気にそれやばいからな。ちゃんと確認してくれよ。そういえば、牧場物語のアップデートも、あと2、3日で来ますね。まあ、この動画が具体的にいつ出るかわからないけどさ、3月25日にユーロアップデが予定されております。今めちゃくちゃね、それが楽しみなんですよ。ユーロアップデート。ちなみに内容については別途動画でまとめているので、もしよろしければこれを機会にチャンネル登録して、これからも、あつ森と牧場物語の動画、両方とも見ていただければ幸いです。あとはね、モンハンライズもあと2、3日ぐらいで出ますよね。早いな。やばすぎじゃない？あと2、3日よ。やること多すぎじゃないか。しかもね、あつ森も今後ね、また新たにアップデートが予定されてるわけだからさ、新機能だったりとか、あとはタヌキショッピングね、頻繁にアイテムが追加されていくから、忘れないようにしないといけないね。そういえば皆さん、サンリオコラボカードはもう届きましたか？いや、まだか。3月26日だっけ、届くのって。結構まだ先ですね。言っても。僕はね、もうサンリオコラボ遊び尽くしてますよ。一応ね、家具は全部発注しました。けどね、家具を発注するのはいいんだけどさ、収納ボックスがやっぱりやばいね。
とりあえずね、いらないものとか素材とかを整理したんだけどさ、それでもね、なかなかきついわ。多分ね、空張りも含めると今って家具の種類が約6000種類ぐらいあるはずなんですよ。6000種類から7000種類ぐらいだっけな、多分そんぐらいあるので、確か収納ボックスが2400までしか収納することができなかったので、残りの約4000ぐらいの家具は手元に残すことができないということですね。いや大変だな、そう思うと。ぜひね、収納ボックスを5000ぐらいに拡張していただければありがたいですね。まあ言ってもね、1800から2400になった時もね、相当ありがたかったんだけど、それでもやっぱりね、少ないですよね。おー、クリスティーヌ、シャッチ、チャオ、今日はあたいの部屋でテンション上げてってね、金くれい。あれ？そういえばさ、俺クリスティーヌちゃんに土管をプレゼントしたんだけど、土管が撤去されてるね。あれ？なんかここら辺に土管があった記憶があるんですけど、土管なくなっとるわ。せっかくあげたのにさ、土管どこやったのよ。今度はどうしたの？土管どこやったんだ。土管をどこやったのか教えなさい。交通誘導の服。はい、そんな君にはこれをね、プレゼントしよう。これね、確かフランサちゃんからもらったんだよね。正直いらないからこれあげるわ。これ本当に値がもらっていいの？いや、全然いいっすよ。お姉さんぜひ来てください、これ。あれ、なんか見覚えある気がするけど、あ、ごめん、間違えた。クリスティーヌちゃんからもらったんだって、これ。あたいの気のせいか、これ面白くない？ちゃんと覚えてんだよ、住民たち。あげたものをしっかりと覚えてるってすごいよな。あれ、なんか見覚えある気がするけど、あたいの気のせいか。じゃ、早速着替えてみちゃおうかな。おー、交通誘導の服。なんか全然似合ってないけど大丈夫か。まあ、半袖だから今の時期だとちょうどありがたいかもしれないけどね。ただ俺は着たくないわ。お礼と言っちゃなんだけど、よかったらもらってよ。はい、バスタオル。あ、なるほどね。はい。で、このバスタオルをまた次回ね、クリスティーヌちゃんにプレゼントするっていうことか。バスタオル。バスタオルか。なんか個性的なものばっかくれるよね。なんかこの交通誘導の服とかバスタオルとかさ。個性的すぎでしょ。もうちょっと他のものくれよ。おしゃれなやつあるでしょ、おしゃれなやつ。ポケットティッシュとか配ってると、あたいなかなか断れなくてさ、どこで配ってんの？家にどんどん溜まっていくんだよね。まあその気持ちはわかるわ。まあ、断る理由もないからな。ポケットティッシュってさ、そもそも消耗品だから、あって困ることってそんなない気がするけどね。まあ他のものだったらさ、困ることはあるけど、ポケットティッシュだったら大丈夫じゃないか。お菓子のおまけについてるおもちゃっておまけなのにクオリティ高いよね。ちなみにおもちゃ家具はね、上にありますよ。犬とか、あとヘリコプターとかが。こないだ買ったお菓子に入ってたのはホットヨガの指南書フィギュアだよ。もうどういうこと？チョイスがおかしいだろ。明らかにおかしいでしょ。どういうこと？ホットヨガの指南書フィギュアって意味がわからへんねんけど。本物と同じように文字がびっしり書いてあって、再現度が半端ないの。ま、読もうとは思わないけど、金くれい。個性的すぎるわ。いやーけどね、俺、クリスティーヌちゃんのキャラめちゃくちゃ好きだわ。こういったキャラいいよね。和むわ。見てるだけで。はい、まあ、そんな感じですと。さあ、そういったところで今日の動画この辺りで終わっていきましょうか。まだチャンネル登録お済みでない方が、もしもいらっしゃいましたら、ぜひこれを機会にチャンネル登録して、これからも動画を見ていただければ幸いです。あとはね、繰り返しになってしまいますが、牧場物語、熱盛の動画、継続的に投稿していきますので、ぜひこれからもよろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。